はい、もしもし。なんだよ、お前。なんだよ。なんだよって、どんなところで今、着信あったんでしょう。お前からずっと着信あったからかけてあったの、こっちは。あ、そうなんですか。ああ。あなた、柏の市議会議員の大橋正信さんと会ってますか。なりすまし。なんでお前が言ってないか。なりすましですか、これ、もしかして。それは大橋正信さんの本人に。お前が大橋正信だって自分で言ったからだよ。お前に言うつもりはねえよ、そんなこと。お前に言うつもりがないってなんで？で、言ってんじゃん。お前に言うつもりがないから言ってんじゃん。言うつもりもないって言って、電話かけてきて、柏市議会議の大橋正信って名乗ったの、お前だろな。お前に言うつもりはないよ。お前が名乗ってきたんだろ、言うつもりってもうすでに言ってんだけど、お前バカなの、やっぱり。お前がバカだろ。お前から名乗ってきたんだろうわよ。お前バカなの、マジで。お前は誰だよ。俺はサーバー隆史こと川野隆史だよ。知ってるよ、お前も。なんでお前なるだよって聞いて知ってるよってなるの。お前、電気代にかけてきてるしな。あ？何？迷惑なんだよ。何にかけてる？電気代にもかけてきてるだろって言ってた。何？どこにかけてるって、お前、日本語喋れよ、お前。免携帯にもかけてきてるだろ、お前。免携帯ってどこの免携帯ですか。免携帯にもかけてきてるだろ、お前。免携帯にもかけてきてるだろ、お前。免携帯ってどこの免携帯ですか。だって、お前わかんねえのか、おい。わかりませんね。あなたがちゃんと言わないからでしょ。この電話番号は誰なのかを言わないからでしょ。お前が連絡してるのは確かだよな。メイン携帯って何ですかね。粘着してるのは確かだよな、お前。粘着してるんですか。じゃああなた100件以上着信ある証拠をもとに、あなた僕が粘着してる証拠出してくださいお前がかけてきたことあるの、お前。はぁ、ねえ、お前な、お前な、お前動画上がってねえじゃん、3日間。どうしたの、ゴールデンウィークどっか遊びに行った。なんだよ、俺だっていろいろ役員会の後考えることあったんだよ。役員会の際にやることやってんのね。そうだよ、まとめるためにやってんだよ、いろいろと次の会議とか。あれか、リモート会議ですらね、やっぱりさ、ほら、青天井とかさ、天井見たりとかしてっからね、お前な。もう少しあれじゃねえのね、落ち着きあった方がいいと思うよ。お前に言われなくてもいいよ、分かってるよ、こっちは。何が？ああいうところ出た初めてだったから。いや、なんか緊張しちゃった、やっぱり。何が？ああいうところ出た初めてだ、こっちは。何が？ああいうところ出た初めてだったから。いや、なんか緊張しちゃった、やっぱり。そう。お前に言われたくねえよ。なんか緊張しちゃった、やっぱり。そう。お前に言われたくねえよ。緊張したのね。緊張しちゃったの、ね、教えてよ、パッピーが。それな、話し方。お前さ、そういう場合出たもんね。お前、ネットで行き合ってるだけだろ。いやいや、俺をさ、いろんなところでプレゼンテーションしたこと何度もあるんだよ。プレゼンテーションだって、お前さ、機械になってみろよ、お前。お前、そういう場合出たことない。お前、ネットで行き合ってるだけだろ。いやいや、俺をさ、いろんなところでプレゼンテーションしたこと何度もあるんだよ。プレゼンテーションだって、お前さ、機械になってみろよ。おい、プレゼンテーションとプレゼントは違うんだからよ。こんな単純な、ねえ、間違いするのって誰なんだろうね。プレゼンテーションつってんだけど、プレゼントってなんだよ。レディゴー。お前、リザーもない。お前、ネットで行き合ってるだけだろ。いやいや、俺をさ、いろんなところでプレゼンテーションしたこと何度もあるんだよ。プレゼンテーションだって、お前、プレゼンテーションだって、プレゼンテーションだって、
何お前さ、何ねえ、滑舌悪いのね。歯と歯の間の3ミリのパトリオットミサイルが搭載されてるあの歯から、なあ、ねえ、抜けちゃうのね、言葉が。ねえ。シューって抜けちゃうのかな、これ。お前さ、機械になってみろよ、おい。なに、緊張しちゃった。お前。あの、カミスのさ、カミスじゃねえ、浅香のさ、機械、俺緊張したじゃん、お前。お前さ、議員になってから物申せ。いや、議員になってから物申せって俺、議員になるっつねえ、ほら。興味がない。どれね、書いてんの。何大橋処理で何もできない、何もできねえよ、あいつ。群れてる時だからさよね。選挙側にさ、ね、まあ上がらさせてもらった時には、こんなやつや、ああって入って下で吠えてたのは紛れもうね。柏市議会議員、大橋正信だ。そうそう、このタンクトップ、ハワイで、じゃねえ、バリで買った、ジギジギ。ジギジギって調べてみてね、いやらしい言葉だから。今ハワイの育休やってるよね。あ、しろ。この、おい、お前さ。お前コメント書けじゃん、堂々とよ。お前さ、事故のことをちょっと説明しろよ、お前。事故って何？事故起こした。飲酒運転の事故起こしたもんな、お前。飲酒運転の事故なんですか？飲酒運転の事故を起こしたことを市長から説明しろ。もうだから飲酒運転なんですか？じゃあ捕まってますよね。飲酒運転だろ、お前。事故してるだけ、お前。お前それ説明しとけ。説明？どれなんでしょうね。まあいいや。ということで皆さん、こんばんは、サーファー高志です。N 国から国民を守る会代表、サーファー高志。そういえば、検証の辺で、NHK から国民を守る会って言ってしまいました。ここで訂正させていただきます。またの名を、詐欺プラットから国民を守る会代表。またの名を、ネット依存症を救う会代表、サーファー高志です。皆さん、こんばんは。ね、関東地区は雨が降っております。ね、雨、雨、降れ、降れ、もっと降れ。雨、雨、降れ、降れ、地固まる。じゃないですけどね。雨降って地固まるっていう言葉も、ね、皆さんもご存知のように。やっぱりね、雨っていいですね。雨もしてたらいい男ということでですね。ライブをね、やっていきたいなと思いますが、今日のトピックの中でですね、ちょっと追加があります。なんかね、なちばなちゃんがですね、 YouTube 上でですね、まあ僕も運転中にね、流し聞きしたりするんですけど、なんとなちばなちゃんが、自分のホリエモン信徒に公認させている進藤かなさんについてね、なんか動画上がっておりましたんで、ちょっとこちらをね、改めて見たいなというふうに思います。レディゴー。はい、NHK をぶっ壊す。いや、ぶっ壊せね。お前が先にね、ぶっ壊れる。はい、以上。からの、いってらっしゃいということで、ちょっとね、選挙カーの中で上が騒がしくて、ちょっと投げんだよ。倍速でいきます。ご容赦ください。令和元年7月の1日夕方の15時57分の3時です。ちょっとね、いろいろと席を探しております。この新藤かな、堀山新藤公認のですね、新藤かなの北区のですね、選挙を報告しますが、この新藤かなのポスターがこういう状態で今貼られてるんですが、このいわゆる胸元について、ちょっとちなみにサインは書かれているので、ちょっと大変なんですが、このようにですね、ちょっと撃退シールを私の名前とかはないですね、同じ大きさのシールをちょっと今用意していますので、このようにですね、ちょっと4枚貼ってほしいので、これからちょっとこの北区のですね、その選挙を報告したいので、このように、この胸元をですね、隠すための NHK 撃退シールを貼っていく。要は、胸元を隠す撃退シールを貼るボランティアの皆さん集まってくださいっていうことで、まあ動画上がったと思います。まあ、要約しますと、この進藤かなさんですかね。堀江門新党から、北区の、都議会議員補欠選挙に、まあ、立候補してるという形になっておりますけど、まあ、珍しく候補者が全員女性だっていう中で、まあ、堀江門新党から女性が出てると。で、まあ、お色気目線っていうか、お色気色をね、醸し出すために、ね、グラビア的な、ね、ちょっとこう水着姿でちょっとボディを見せるような、ね、ポスターを作ったということに対して、まあその進藤かなさんの方に嫌がらせの電話だったりとか、電話かどうか分かりませんけど、ネットリンチの、ネットリンチが起きていると。で、立花は第二の木村花さんを誕生させないためにっていうことでこのようなことを言っておりますが、ね、そもそも
そもそもよ、立花、なあ、ネットリンチの助長してるのお前なんだよ。なあ、立花君、なあ、紛れもね、木村花さんと何ら変わんねえことお前らやってんだぞ、なあ。なあ、フジテレビは美味しいな、その、お蔵入りしそうなものをさ、YouTube とかネット上に公開したことによって木村花さんがネットリンチを食らった。な、お前らは、当組織、な、このポスターを出せばどのようなことが起きるかっていう想定ができなかったのは、紛れもね、フジテレビと何ら変わんねえぞ。な、そして、自分の、ホリエモン新党が出てる、な、グラビアアイドルさんか知りませんけど、その子にフルバッシングが来てる。そりゃそうだろ、お前。なあ。ポスターにはな、胸を強調するようなもの出してりゃよ。選挙舐めてんのかって風になるだろ。なあ。うっせえな、こいつよ。ブルートゥース切るわ。もしもし。もしもし。深夜に何度もかけてきてるあなた誰ですか？お前誰だよじゃなくて深夜にかけてお前名乗れ誰だお前録音されてんぞこれ。おい名乗れ。俺はサーファー高志こと川野高志って言うんだよ。ああじゃあいいんじゃねえの。じゃあお前は名乗れるのかお前。あじゃあ名乗れねえんだったらお前着信拒否するけど大丈夫かお前。名乗っとけ今のうちに。よじゃあなバイバイ。はいさようならバイバイ。ライブ中に電話してくんじゃねえってね、この野郎。N 国信者の皆さん必死だね。気持ち悪いんだよマジで。な、気持ち悪いです。ね、大丈夫ね。あれ着信拒否どうやってんだっけな。しつけえなこいつ。なんだよ。なんだお前しつけえな。なんだお前しつけえな。ならしてやるよ。だから着信拒否がちょっと遅れただけなんだけど。お前名乗れねえんだろうな。名乗れねえんだろうな。なあ。じゃあよ、名乗れねえんだったら、お前の電話番号もう分かってっから、調べてやるつだけの話だよ。ある日突然お前のところに遊び行くわ。じゃあな。はい、バイバイ。拒否。モブキャラ。このようにですね、ちょっと撃退資料は私の名前とかはないですね。同じ大きさのシールをちょっと今用意してますので、このようにですね、ちょっと4枚貼ってほしいのが、これからちょっとこの北区のですね、選挙に少しだけ行って、このように、この胸元をですね、隠すための撃退資料を貼っていただける方を探しております。貼るのにも、日当1万円払わねえと、誰もやらねえと思うよ。天気も悪いし。なあ。まあ話戻りますけどね、うぜえのが電話かかってきて着信拒否しましたけど、今。まあね、結局、ね、第二の木村花さんをね、こう、作らないためにもと言ってる連中がですよ、ね、そもそもこのポスターを掲載することによって起こりうるであろうっていうことを想定できない連中です。そして、自分らの仲間内が、そのように、ね、ネットリンチ食らったからっつって、ね、胸の部分を、ね、シール4枚貼ってくださいって。じゃあさ、ね、俺はさ、ネットリンチ許さねえってことで、ね、ネット依存症救う会として活動してるわけですよ。もちろんね、このね、女性に対して必要に、ね、そのネットリンチしてる連中はね、それはね、あってはならねえことなんだよ。な。だから、その、新藤香菜さんに対してね、
誹謗中傷とか戦艦に電話するとかっつうのはさ、ね、匿名だろうがお前らやってんのって。名乗れや、さっきみたいに電話かかってきてもよ、ね、深夜に電話してきたりとかしてよ、な、な、匿名だろ、てめえの名前言えねえだろ、だから調べてやるよ、な、バレねえと思ってるところがもうさ、もうオワコンだからね、悪いけど、な、堂々名乗って俺に文句言ってこいよ、な、ハンドルネームごっこじゃ強しねえぞ、な、な、俺毎日ピンピンしてるわけよ、行く行く詐欺やったりな、今日が、確か、上野。明日が中野だっけね。そして金曜日が日暮里？最終日は？ね、どこ行くのね。ね、まさか、都内じゃないってことないよね。なちばなちゃん。ね。まあネットリンチをしてる連中に改めて言っとくけど、バレるよ。マジで。な。俺がバラすから。悪いけど。な。な。さあ、明日の中野なのか。明後日の日暮里なのか。日暮里もよく、日暮里よくと、あれだな、山手線くるくる回ってよ。日暮里にある西日暮里だったから、日暮里かな。西日暮里は舎人ライナーだよな、確かな。日暮里のよ、ねえ、ねえ。そう、カプセルホテル。何度か泊まったことあるよ。ツーツーよ、俺。こう見えても、山手線界隈はな。そして土曜日どこでやるんだろうな、おい。立花お前札幌でとか北海道でやるってことねえよな。なあ、なあ、なあ。まあそういうことでですね、皆さんちょっとね、前振り長くなりましたけど、変なやつからも電話かかってきましたが、まあ N 国を1年ちょっと振り返ろうかなと、ふうにね、改めて思います。ここ最近ね、N 国を知った、ホリエモン新党を知った、立花隆を知ったっていう方々は、ね、立花っていうのはカリスマ性がもちろんある人間。それはもう評価しております。ね。あれだけね、やっぱり演説もうまいし、ね、演説もうまいし、喋りもうまい。そして印象操作もうまい。うまーく自分のところのテリトリーうまーく持ってこれるっていう話し方。素晴らしいかなと僕は思います。それに対して副投手は、全部フォアボール。全部フォアボール。キャッチボールができないってことですね。はい。一回コールド負けになっちゃうから、もうずーっとね、押し出し、押し出しっていうことでね、副投手の彼には、まあ、カリスマ性が全く微塵もないというところでですね、まあ、その、N 国っていうのはね、やっぱりね、面白いなって俺思うんですよ。まあ、僕はね、彼にね、まあ、印象操作されてますけど、なんか NHK アイテックの下請けとか言われてますけど、もともとね、僕がね、関心事を N 国が、高まったっていうのは、もう本当にもう相当前の話ですね。いわゆるその前職で放送受信メーカー、いわゆるアンテナメーカーですね。アンテナ、東京タワーから電波が出る中に対して、そのアンテナを受信する機械を扱ってるアンテナメーカーの営業マンとして、はい、働いてました。で、もちろん、その、東京タワーから2011年7月24日の、いわゆるアナログ低波に向けてのサイマル放送、いわゆるスカイツリーからの電波を飛ばすっていうね、その工事に、機関にももちろん携わってますし、そのアフターも携わってます。だから受信メーカーなんですね。受信機なんですね。で、NHK は送信。あまぬく、ね、日本全国に電波を飛ばすっていうのが、まあ、NHK の役割である。もちろんそういったところで、ロードマップとかね、その出力ワット、10キロワットです。東京タワースカイツリーはね。まあ地域によっては放送受信ができないようなところがありますんでね、そういうところは中継局を用いて、中継局はもともと VHF 電波を飛ばしたところを、中継局っていうのは千葉県にもたくさんあります。銚子、横芝光とか佐原とかね、それこそ東岸中継局だったりとか、いろんなところに中継局があるんですよ。その放送受信 VHF 電波を飛ばし、そしてそれを UHF 変換して地域にローカルチャンネルを流した、電波を流したということ。誰ね投げてんの、ゆきさん250円もあれビガッタありがとうね。オフ会来てね。はい、でね、その、そういった受信っていうね、
仕事に携わってるもんなんで、やっぱりその機器を扱ってるわけですから、その機器を使う職人さんがいるわけですよ。その職人さんたちが、やっぱりメーカーとしてね、おい、サバよ。おい、お前んところのアンテナ使ったんだけどよ、受信できねえんだよ。ちょっと来てくんねえかな、とかな。そんなようなのがちょっちゅうあったわけ。わかるね。だから、ね、電波、ね、出力ワットをどんどん上げて試験放送やったりするわけよ。したらよ、俺が問い合わせするとかどこかかるよね。千葉営業センター、NHK の千葉営業センターさん、営業技術の安田くんによー電話してたっつ話。わかるね。で、なんでこいつら横柄なんだろうな、こいつら。なんでこいつら、こんなに気がってんだろうなっていうのは、肌で感じたし、仕事中にもな。だから、そこで俺が、関心事が高まった中で、なんかね、なちばなが一生懸命やってるもんだからや。な？な？だからその時から関心事があってたもん。だからもう相当前よ。ほんとに。何年みたいな。うん。サーファーさん。はい。どうも、こんばんは。はい。どうも。はい。あべべべ、危ない。で、その関心事があったわけよ。で、まあ、その時にワンセクっていうのも、実際ね、受信できなければ、基本的には、その、支払わなくてもいいよって、それはもちろん、千葉営業センターにも俺も問い合わせして、実際、映らないんですけど、それ、じゃあそれは払わなくていいですよって言ってる中で彼は裁判を負けて、そして、ね、ワンセグでも払えっていう風になっちゃったでしょ今の流れはさ。だから NHK に対しての問題はあるかなって俺は思ってるわけ。確かに。放送法64条第2項とかもね、今日からでいいですよっていうのもおかしいなって。過去に遡んなきゃいけないわけだから、じゃあ20年以上払ってない人はどうするんですかって言ったら、20年前にテレビが設置してある。20年以上ね、テレビを設置してても、ずーっとね、その NHK を見てるとするじゃんね。俺も集金に問い聞いたことあるんですよ。来たことあって、で俺20年前からテレビあるんだけどって、まあ、むしろ俺生まれる前からずっとね NHK 受信料、うち我が家はね、うちのお父ちゃん母ちゃん払ってないんですけど、生まれた時からテレビあるんですけど、それ全部払うんですか、40年分以上とかね、聞いたことありますよ。そしたら今日からでいいですよって。だから放送法が古いのもおかしいなって思うわけだし、やっぱりね、そういったその関心事がもともと高まあったってことなんですよ。そこで、まあ、N 国ウォッチングをずっとやってるって言ったわけです。にわかじゃないですよ、そこら辺のね。ヨギガーナに、なんかリアトしたらしいじゃん、なんか。ね、噂によると。ね、ダメで、マウントの取り方はさ、ヨギ君まだ若いからな。ダメだな。彼らに、あれしょ、マウント取られて終わっちゃったでしょ、多分。うん。中身知らねえんだけどさ、なんか、そんなような情報が LINE に来てさ。YouTube で上がってるなんか方形ゆっくりチャンネルのリンクを送ってくれたさ、リスナーさんがいたんだけど、見てねえんだけど、まあまあ多分あれじゃ無理じゃねえかな、うん、ウォッチング歴は長いもんだから俺、うん、だからやつらが答えられないことをちゃんとね、的確に発信しないと、やつらっていうのはかぶせてね、結果絵的にはね、ヨギ君が負けてるっていうか、もう退散したっていう風に絵を印象操作されるだけだからね、うん、やるんだったら、ね。やるんだったらや、金賞の辺を見ろ。わかったかよ、おい。金賞の辺を見れば分かるだろ、やり方。ね、うん、まあ、そんな感じでさ。で、まあ、そこから、まあ、まあ、関心事がずっとあって、で、確かに、なちばなちゃんに、その、千葉営業センターの方にね、電話した音声データを、録音したやつをね、なちばなちゃんに送ったんですよ。そのワンセグ映んなかったら映らないんでって、田舎だしってね。田舎つも海っぺりよ、海っぺりの方ね。そこでやっぱり東金中継局からの電波出力ワットは 100ワットなんだよね。10キロワットと100ワットってわかるよね。ね。ワット数わかるよね。東京タワー10キロワット。だから京電地区っていうのね。だけど電波が届かないようなところってのは中継局サテライトってのがあって、そこで出力ワットを100ワットなのか10ワットなのか、場所によっては1ワットっていうとんでもない出力、弱い出力ワット流して、その電波障害にならないように受信をさせてるわけよ。田舎の中継局ってのはね。だから実際映らないわけや。東金。まあ、東金のさ、エリアの方行けば、東金とか行けば、それは映るんだけど、ちょっと離れたようなところとかさ、沿岸線だったらさ、ね、ね、見通しがいいところだったら映ったりするけど、ちょっと山の中、遮蔽に入ってるやつと映らないんですよ。だからそういう映らない場所がたくさんある中で、ワンセグでね、受信料を払うってのはおかしな話であって、ね、車でちょっと駐車場で映らねえのに、ね、映らないのに、ちょっと動いて、ちょっとたまに映る程度。
で、これで払うんですかって俺聞いたら、いや、それ払わなくていいですよっていうのが、まあ、NHK 営業センターの、まあ、立花営業センターの見解だったわけだよ。その音声を立花に、録音を、もう相当前、7年、8年前かな、に送ったのは事実あります。そして彼が、まあ、その YouTube にね、公開して、その時チャンネル登録1万5、6000人ぐらいですかね、立花ちゃんの。その、今のチャンネルの番、ま、チャンネルの前の、バンされたチャンネルの1万、5、6000人の時ぐらいです。だ相当も昔です。はい。で、まあそこからまあずっと見てて、なんか集金人をね、なんかこう、撮影したりとかして面白いことやってんなとさ、それこそさ、筑波大学の柿谷准教授だっけの、いらね地形ってあるんだけど、あれフィルターなんだよね。周波数帯域をただ減衰させるっていう、まあそのいらね地形って彼ら言ってるけど、あれはね、まあ、全部を減衰させるのは、アッテネーターっつうんだけどね。アッテネーターっつって、10dB なのか 20dB なのかっていう風に減衰させるレベル。電波レベルっていうのがあるわけよ。アンテナ直下が 80dB がまあ推奨なんだけど、そこから、まあ、これ専門用語になっちゃうんだけど、分配域があると減衰ね、5分配だったら、通過することによって 10dB マイナスされるよと。だから80アンテナ直下があったとしても、分配域を通過したことによって 70dB に変わりますよと。ね。で、70dB で同軸線とかテレビ端子まで行く推奨が大体まあ50、まあだから今、まあ50近くまであればいいって言われてるの。40まで下回ってしまうとブロックノイズだとか実際映らなくなってしまう。そこに対して電波を増幅させるブースターっていうね、増幅器っていうのを作るわけよ。置くわけ。だからまあ、個別とか、一個だけだったらね、アンテナがあったらこんなちっちゃいのさ、こういうなんかプラスチックみたいなくっついちゃうアンテナのところに、あれがブースターっつうんだよ。で、マンションなんかって言ったら、この弁当箱みたいな、鉄箱みたいなのが、共用ボックスにポーンってあって、そこでレベル調整して、その、電波を、まあ、くまなく、こう、しっかり、ね、送るっていう。だそういったレベル、計算とかね、電波レベル計算とか、そういった、マンションの、ね、そういった、いわゆるその、設計でね、その、電波レベル測定して、V 案、いわゆるその、過剰にブースターを置いてるよね、だったらこれ、少し下げて安くできますよっていう V 案を出したりとかね、そういった打ち合わせもよくしてましたよ。はい。だから、立花ちゃんがね、俺はそういったことも言ってるのに、なんか知らないけど、下請けとか言っちゃうんだよ。下請けじゃねえんだよ、俺。頭使う仕事したわけ。ね。ね。立花ちゃん、下請けじゃねえから。メーカーだから。な。だから、お前らの印象操作がどうでもいいんだって言ってよ。うん。事実があるから、俺は。な。うん。お前らの印象操作とかさ、俺がさ、ね、選挙カーにね、登壇する前にさね、あ、彼はもうビビってますよと、ね、ビビってますよとか言ってさね、もうなんか言ってたじゃんね。したらさ、ね、完璧なマイクパフォーマンスひな、な、俺が、な、ビビったのかな。ちなみに選挙カー登るのは初めてなんだけど、ね、初めての経験させてもらってありがとうね、立花ちゃん、ね、ね。初めて登って、初めて演説させてもらったんです。そしてなんか信者の連中がアホだなと思うのがよ、ねえ、立花の目見て話さないって、お前演説は聴衆に向けて話すんだぞ。なあ、大丈夫ここ。ねえ。なあ、選挙区上がったら聴衆に向けて発信するんだよ。あ、わかるね。わかるね。立花ちゃん。ね、まあ印象操作ごっこをするっていうのはまあそんなにいいんだけど、でまあそこからね、まあそのアンテナメーカーも退社したわけですよ。でやっぱりその N 国のまあやっぱり言ってるのも一理あるなっていうのももちろんあったし、でやっぱりウォッチング続けてきてさ、やっぱりそのいらね地形とかノッチフィルターとかね、いわゆるその減衰させる、そのレベルを電波をレベルを減衰させるっていうフィルターを実際作ってたからね、オーダーメイド。で東京都は東京都、電波の周波数も違うし、ね、違うローカルのところに行ってしまうと周波数帯域が変わっちゃうんだよ、チャンネルが違う。だから東京都だけのそのいらね地形と大阪とかとか全然違うわけよ、ね、周波数帯域が違うから。そうするとまあ特注になってしまうっていうね、まあ、それをなんか立花ちゃんがね販売するみたいなこと言ってね、いらね地形を作って裁判して、で裁判でも負けてしまうみたいなね。まあ面白いことやってんなって、一生懸命なんか NHK どうにかで払わないことを方法を考えてんなっていうことをやってるっていうのを見てて、まあなんかすごい共感をしたっていうのは事実あります。
だからそれは仕事に携わってたっていうことがあるから。ね。下請けじゃねえからな、言っとくけど。だけどそういうことを俺が見てたからさ、なんかまあ応援したわけだよ。で、まあ去年、おととしかな、おととしあたりからだんだんとぐーっと急上昇になってきて、それこそ維新で鞍替えした塩田とかな、うん、塩田とか、それこそ去年の1月、2月ぐらいには、まあ摂津市のあの、おつるさんとか、2月で言うと、あれかな、西東京市議会議員選挙、ね、富永さんとか、まあそして4月から、覆面くん、久保田くん、とかはどんどん当選していったっていう中で、そして4月の春の統一地方選挙で46人擁立させた中で23人当選したと、ね、そういうようなところを見てすげえなって、バーンって上がってたの俺も肌で感じるよ、ね、でまあ4月26日の初めての総会で立花が、まあこれはもうね動画で何度も言ってますからね、まあ新たにもここは割愛しますけど、4月26日にまあ総会開きで、これだけのね、現職基地方議員が9人、そして26人が誕生し、35人がいると。そしたら、一人ね、300万ぐらいか、だあの一人300万じゃねえや、ね、供託金、出してほしいから皆さんですね、100万円、130万円出してっつったのが、まあ、去年の4月26日。ね。で、そこで離党した除名者が生まれた。若林修は、ね、ネット上で別にね、こう、立花と、リアルで会って、ね、君は除名だって言われずに、ただネットで除名。ね、富永さんも除名。ね、で、佐々木千夏さんも除名。唯一一人だけ離党したのは、楠澤さんです。豊島区のね。で、まあそんな感じで、まあ4人が、まあ辞める。ついでに、まああの、余儀くんのところかな、余儀くんの色紙にいる多田ちゃんっていうのも、まあこうはよくわかんないけど、まあ5人が辞めたと。で、5人が辞めてる中で、まあ4月の、6月の第2の総会の時に、まあ、皆さんも知ってる二重文高文則、そして、上田さんですね、上田さんと、それと、金子さんが辞めたっていうふうに、どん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 辞めていくんだよね。で、その辞める理由っていうのを彼らは分析しなかった。辞めたのはね、自分らのせいではない、いわゆる原因他人論の追求です、ね、例えば皆さんいいですか、会社であなたがオーナーだとしましょうか、ね、毎年新入社員を取ります。ね。毎年新入社員取って、でも取っても10人取ったら9人辞めるっていうな。ね。半分辞めちゃうとかね。うん。そしたら、何が問題なのかって普通考えません？人事含めて、ね。辞めるには何か理由があるわけでしょ。だけど彼らはその自分らの原因を、ね、他人にある。いわゆる原因他人論の追求。俺らを利用したんだ。裏切り者だ。しかやらなかった。だけど本来は、ね、自分らの組織でなんで辞めてしまうんだろうっていうことを考えられないことが問題あるわけです。ね。営業で言えば売れない売れない。売れないのは、ね、マーケットのせいだ、市場だ、まあ、マーケット市場も同じようなもんだけど、まあそれ以外に言うと、営業、他のね、同業他社が値段が安いとか、まあ需要に、まあこう、需要と供給がまあなんかあってね、みたいなさ、ね。他人のせいにすんのよ。これ原因他人論つうのね。他人のせいにして自分を正当化させる方法です。だから売れねえ営業マンつうのは原因他人論の追求なんだよ。だけど売れないのは何なのかっていうのは原因自分論に置き換えて、なぜ売れないのか。ね。売れない理由を自分で考えなきゃいけない。ね。じゃあ皆さんに、こんなような、ね、例え話をしましょうか。A 社と B 社があります。ね。バイヤーがいます。A 社と B 社はメーカーだとしましょう。ね。A のメーカーと B のメーカーがあります。A と B のメーカーは、価格も同じ。あ、そう、価格ごめん。性能も同じ。ね。性能も同じ。ね。商品がほぼ同じ。だけど A は、一つ100円で売ってるわけです。ね。B は110円で売ってるんです。皆さんだったら A 社、B 社、どっち買いますか？普通に考えれば答えは A なんです。いいですか？だけど、この B 社が110円でも売る方法を考えなきゃいけない。だけど、この110円をで売ってる営業マンは、まず原因他人論として A 社が100円で売ってるから、10円
うちらのが高いから売れないんだっていうのが原因他人論です。原因自分論を追求できる人間は、じゃあ売れないためにはどうすればいいのか、売れないのか、売れるためにね、ごめんね、売れるためにはどうすればいいか、110円でもどうしても売らなきゃいけない、じゃあどうすればいいのか。彼と同じね、商品だったら営業マンが、彼の営業マンよりももっと専門性持ったりとかね、知識をつけて買ってもらうバイヤーに対して興味を持ってもらえばいいんじゃないですかね。そしたら通えばいいんじゃない、ね、通うだけじゃなく、ただ名刺を組んだだけではなく専門知識を持っていく。じゃあこういうことですよ。少子高齢化と言われるこの時代ね、子供の夜泣き、なんかお母さん心配だ、だけど近くには小児科が2つある。一つの小児科は普通にね空いてる、だけどもう一つはね、深夜も受付してくれるとかね、そもそももう一つの深夜も受付してくれるところはね、骨にも話も接骨とか整形の知識も持ってるっつったら、あなた方どっち行きますか。専門性を持つってことです。まあちょっと話飛びましたけど、だけど N 国っていうのは紛れもなく辞めた人間に対してね、うちらを利用したっていうふうに話をすげ替え、辞めた理由、根本的な原因を追求しなかったっていうことで、どんどんといわゆる原因他人論を追求したことによって離島者がどんどん生まれていったっていうことです。それをね、誰も知らない。なんでかわかるね。所詮、社会人も全く経験ねえような、ね、アホ連中が集まってるだけや。タンクトップばっかね。いいんじゃない？そう思ってれば。うん。お前よりもいい体はしてるから、絞っていくから。タンクトップはアクセサリー。な、てめえの筋肉を見せるためのアクセサリーだよ。お前着れんのね。保護してろ、お前。あいつ、お前、タンクトップ着てみんね。普通の T シャツの上からお前さ、もじゃもじゃ見えてるぐらいだぞな。タンクトップ着れねえだろうな。タンクトップつうのよ、肌も見せるんだよ。わかる？筋肉も見せるんだよ。それが、ね、筋肉見せるための、ね、アクセサリー。何タンクトップバカって、日本語なんですかね。頭、いかれてるんですか、あなた。ね。まあ話飛びましたけど、そのように、まあ、どんどんとね、人が減ってったっていう原因自分論を追求できずに、原因他人論ばっかをやってきたから、このようになってしまったっていう。ね。だから、立花に言ったんだよ。ああ、8月14日の参議院選、あの参議院議員会館で。だから、辞めるね、それ言ったんだよ、全部。だったら、辞め、ね、辞めてほしくねえんだったら、誓約書でも書かせりゃいいじゃんって。最低2年ね、最低4年ね、地方議員を全うしてもらうっていうさ、誓約書書かせりゃいいじゃん。そしたらさ、俺がさ、登壇したらさね、立花は、ね、二重文高文則とか若林治とか富永英二はもう辞めるまで必要にやる。だけど、ね、佐々木千夏さんと楠田良二さんはやらねっつったの。ってなんでか知ってるこれ。バックがあるから。佐々木さんは、その、ラーメン花月の、ね、その、創業者である、ね、中杉宏さん。まあ、昔やってたの日本平和新聞での頭でやって、で今は勝利会っていう宗教法人で、全国に300人近くいるのかな。それと楠田さんはあと四季島会っていうことでね、まあそういった、まあ、バックがあるわけだよ。でやられてたんだよ。一番最初にだって楠田さんの訴えるってあれはどうするんですか。それああもうあれはいいもうやめれたんだって言い出しさ。だけど今回の禁止法の編ではね、禁書の編では平気で、あ、全員やるよとか言ってたでしょ。本当ですかつってマイク俺をこうやってやったじゃん、うん、そしたらやるよって言ったら、じゃあ反省の色がないねってことで不利になる。あれあの発言、まあ、ニエちゃんも言ってたけど、だから最後までやるって言ったよね、うん、じゃあ反省の色がないねってなるわけよ。だから俺はね、うまく相手をね滑らせるぐらいのレベルで引きずり出すからね俺ね。だから、ヨギくんとかその辺は、まだまだあれじゃない、お勉強不足なんじゃないかな。社会人としての経験もないし、そういった話、うん。うまく誘導するってことができないんじゃないですかね。はい。
多分、まあ、与儀くんが論破することは多分ないと思います。マウント取るのがうまいから、彼らって、ね。それを取らせないようにしたのが俺でしょうよ。海老名の辺から、金賞の辺、そしてこれが全部、ね、すべてを乱に、乱になるわけですからね。はい。まあ、うまいこと誘導っていうか、事実があるから、こっちは。事実があるんで。それはなぜかっていうと、リアル取材です。多くの人たちに会ってった。いろんなエビデンスを集めて、俺は脳みそに整理してるから。そして、数々の証拠があるから。彼らが答えられない証拠をもとに、ね、ふっかけりゃいいだけの話。だから今回は、俺はね、なちばなちゃんと和解しに行ってるおかげで何でもなく、序章にしか過ぎない。つぶすの。立花は反省の色がないっていうことを一つ引き上げたっていうことです。ね。だってそうでしょ、皆さん。三重文則の脅迫容疑で彼は、未だに最後までやるよ、やめさせるまでやるよっていうことを引き出したんですよ、僕は。ね。ね。じゃあ反省の色ないよね。十分の証拠取れたんじゃないですかね。そして、服部治が、供託金自分の金ではない。党から出された金って、答え出ましたよね。ということは、堀江門新党に潤沢な金があるというふうに、ね、ここ最近立ち上がったところの党にさ、なんで900万って金があるんでしょうね。ね。ついさっき立ち上がった通り、なんで900万って金があるんでしょうね。普通に考えれば分かりませんか ?5 月末までの収支報告に合わせ、ねえ、NHK から国民を守る党が借りている金、もしくは政党交付金、それを寄付として横流してるんじゃないんですか？なんで900万持ってるんですかね？そういうとこ引き出したっけ。そしてパッピーくんね。皆さんも彼にね、なんか、引き出しになったら、ゆっくりと奴に揶揄されても、しかっと。鼻毛出てんな、手震えてんな、酒くせえぞって言われても、しかとしながら聞かせてあげて、次それやるから。な。おわし、いいぜ、ばっくれたって、選挙運動。な、その代わりお前ブーメラン突き刺さることなんだよ。なあ、現職地方議員が来ねえからっつってお前動画上げてたよな。なあ、あと2日あるぞ。まあ厳密には3日だ。参加しろお前。なあ。そしてお前の目の前でや、あの怪文書読んでやろうと思ってや。なあ。俺の声よ、通るんだよ。なあ。あのハッタリ治でも声がでけえ言うけど、俺は声が通るのよ。誰もが認める、な。声の、パワーガンの、お前から送られてきたあの手紙をよ、朗読しようかなと思って、な。そうすると関係者は焦るわな。選挙、妨害しないでくださいってな。どうぞおまわりさん呼んでください。お前が、俺を、死人逮捕してみろよ。わし。なあ、一人じゃ何もできねえ。なあ、雑魚がよ。群れてるときいいんだろうな。もう、信者、周り、俺の、ね。俺はどういうやつか知ってっから。まあ、もうしてこねえよ、お前。お前のネットリンチの助長、もう、武器壊されてんじゃん、俺に。バーンってな。さ、最後の武器だ。なあ、選挙の重妨害罪にはよかったさ。身体お前がしてみろよ。胸毛やろ。新しい名前にしてやろうか、お前。な。な。だから、いい。彼らが、簡単に言えばね、なぜこのようにオワコン化されたかっていうことです。原因は自分にあるっていうふうに考えられなかった。いわゆる、原因自分論の追求ができなかった。
すべて他人のせいなんだになったわけ。そして昨年9月、10月、11月ぐらいはすべて、ね、揶揄する人間のせいだみたいな形になり、ね、それこそ皆さんもご存知のように、ね、サーバー君ね、めちゃくそ、ネットリンチ食らってましたからね。はい。だけど、なんで俺からピンピンしてるか知ってるね。ね。ネットでただ吠えてるだけ。いわゆる、胃の中のカバズなのよ。ね。ゲコゲコ泣いてるだけ。おい、出てこいよ。おい、出てこいって。そんなこと泣いてんじゃねえよっていうレベルなの、俺からすると。ね。番犬もいるじゃん。ね。番犬もさ、ね。なんかこう、泥棒が入ってきたらよ、立ち向かっていく犬もいればよ。なあ。犬小屋の奥深くからワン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 吠えてんのが、なんら N 国信者。N 国連中なのよ。だから俺はリアルで言っちまうもんだからよ。なあ。ね。だってね、胃の中の加圧ちゃんのとこに俺がわざわざ出向いてんだよ、ストーリーで。ね。それは日和に決まってんじゃんよ。強いやつつのよ、ね。出るんだよ、外に。なあ、おわし。お前頭いいんだろうな。兄ちゃんと電話した時頭いいっつってな、おめえな。どれサーバー君体は鍛えてるかもしんねえけど頭は鍛えてんのかな。見定めてやるよんところ噛んでたけど、お前。なあ。見定めてくんね、大橋君。ね。だから、強制的に引きずり出すからよ。選挙カーでこもるんじゃねえぞ。大橋正直。なあ。お前が引きこもるで、引きこもっても次はよ、ねえぞ。前回はフェードアウトしよったんだ。俺続きがちゃんと取りたくてな。お前が出てくるまで必要にあるからや。それだけ覚悟しとけ。明日の中なのか、中野なのか、日暮里なのか、二者択一選択しとくわ。そしてや、信者に向けて、改めてお前らに言っとくけどよ。なあ。真剣にホリエモン信徒応援してやれや。なあ。応援してやれや。飽きちゃったのかな？なあ。もうねえぞ。この東京都市選が終われば、立花は、だよ。そして後を追うように、柏のパッピー君も、かもな、つっとくわ。まあそんな感じでね、1時間ライブで終わりしようかなと思いますけど、はい、皆さんね、ありがとうございました。印象操作、住所教えてくれしか言えないのが、本当に、滑稽でした。もうそういうことしか言えないもん。うん、そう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 。だから、本当にさ、裁判してんやったらさ、ね、金かけてて5億集まる男だっすよね。なんで住所教えるの？だから住所教えねえからただのチキンだ、ビビりだ、みたいなことを印象操作してるけど、奴ら裁判しないから、そもそもが。刑事告訴とかしたことないから、そもそも。ね。裁判詐欺だよ、みんなあれ。いいね。してるように見えるでしょ？してないから。裁判するっつってるだけでやらないから、彼らっつうのは。じゃあ今までの裁判さ、やるっつった数、全部数えてこいよ。ねえ。まともにやってんのあんのね。ねえ。裁判所の前でただ撮影してるだけなんじゃねえの？おなあ、立花。負けたことは一切言わねえでな。ちょっとなんか自分に不利になる発言しかしねえな。印象操作？だからさ、俺さ、思うんだけど、本当に。まあ、去年の4月26日のね、総会で、まあ、その、若林さん取材したりとかさ、してさ、で若林さん取材して、その後のその動画を流したら、あの大橋が絡んできたんだよ、一番最初。だって、現職地方議員だって、電話かかってきねえもん。NHK 衆議院に電話かかってきてんのね、松田夫妻。お前何？上野にいたらしいじゃん、松田夫妻。なあ、明日も明後日もいろいろな。おい、渡れ！俺と何、スパやるんじゃないのね。なあ。なあ。
渡るくん。ねえ。なあ。明日も明後日もいろいろな。で、土曜日どこでやんのね。まさかお前東京と外でやるってことないよね。ちょっとした情報がこっちに来てんだから。なあ。長渕剛さんがトンボのラストでよ。なあ。北へ逃げ、行く。ね、行こうぜってチケット最後に取らしたけどよ。な、最下刺されちゃうんだけどね。そっちいいね。まあそんな感じで皆さんね、もういいかなね、コメントね。はい。広塚さん公開討論してんの、YouTube で復活したね。もうパワー使っちまったからよ。うん。今度ね。うん。てかあいつね、確定申告したのかね。ねえ。兄ちゃん詳しいよ、税理士だから、彼。ね。去年相当 YouTube で収益あるでしょ、俺。どうやって経費計上してんだろうね。てか、納税してねえんじゃねえのね、あいつ。ね。まあでもさ、ほんとなんか N 国から出てる連中ってみんなカルトだね。ほんとに。だから平塚くんも平塚くんでもカルトっぽい。うん。もう宗教だよ、宗教。だから、N 国とか、ね、もう、まあ、これもね、申し訳ねえけど、言わせてもらうけどね。日本第一党さんも、もう宗教。うん。もう見てて気持ち悪い、俺からすると。申し訳ないけど。あと、山本ちゃんのところね、山本太郎さんのところのも、もうあそこもね、支持者が宗教みたいな、もう信者の集まり。もう見てて気持ち悪い。はい。なんかあれなんだろうね。政治家に託してヒーローごっこなりこういった構図が楽しいんだろうね。今の若い子たちなのかわかんないけど、若い子たちっていうよりか、40、50、60代の連中っていうのは、なんだろうな、その、リアルから排除されてるかどうか知らないけど、その承認欲求を求めるために、なんか政治家を持ち上げて立てまつって、で、なんか、こう、応援ごっこしてるっていうのしか見えねえ。うん。だから俺は最強指針のポジションにいながら、ね、いろんなことをウォッチングし、そして、お前らがやってるそのネットリンチは徹底的に許すわね。そして、立花にも言っとくけど、お前が、まず、な、そのポスターを出すにあたって、なんで心の余暇を持てなかったかだよ。このポスターを出したらどうなるかと、どうなるかっていうことを想定できない。考える時間がなぜなかったのか。お前に言っとく。心の余暇を持て。な。このポスターを出せば、どのようなことが起きるかぐらいを、一回考えろ、その時間を設けろ。な。な。第二の木村花さんじゃねえけど、な。お前が語るな。な。お前ら散々な、大足含め、相手の個人情報を公開し、ネットリンチの助長してる連中なんだよ。そんな奴らがな、ネットリンチ、食らうから、ね。皆さん協力してくださいじゃねえよ。なあ、ブーメラン突き刺さってんだよ。お前らが散々やってきたろうがよ、大足含め。なあ、散々やったろ？それをてめえらの N 国党の仲間であった。なあ。若林治、富永英司、佐々木千夏、楠田良司、なあ。二重文則、二重文高。やっただろうがや。なあ。ブーメラン突き刺さってんだよ、立花、お前。また会いに行くぞ、お前。わかったか？なあ、次もまた上げさせてくれや。今度は違うトピックでお前をよ、必要に炙り出しやっからや。お前についてる、ポリスって何？とかな。お前が答えられない、エビデンスをもとに、お前にまた仕掛けに行く。なあ、覚悟しとけ。俺はお前と和解なんかしちゃいねえぞ。ねえ。お前と距離を、パーソナルスペースを縮めて、また上に上げさせてもらうためのフェイクだ。
続きはフワッチで。